うまいこと焼けましたね。これはこれは2週間前ぐらいに作ったグアバジャムです。去年取れたグアバをですね、ちょっとこう細かくカットして冷凍しておいたんですよ。でそれは基本的にはジェラートにしたりあのジュースにしたりしてね、いただく予定だったんだけど、もうちょっとね、冬になってほとんど食べなくなっちゃったんで、ジャムを作りました。いい香り。これは美味しいですよ。じゃあこのパンでいただきましょうかね。うん。ま、暑い。暑いね。釣れないのかな。頑張ってもあとどれぐらいかな。あと30分ぐらいかな。もう、その潮のタイミングっていうのがあるんでね。今ね、ランニングしようと思って今、川の土手に来たんだけど、もしかしたら釣れてるのかなという、ちょっと手持ちで取りますけど、どうなんだろう。今石投げてもね、魚が逃げてない気がするな。もう一回石投げてみようか。ちょっと今画面では見れないと思うんですけど、肉眼ではね魚が見えてるんですよ。
で今石をこれでも逃げないっちゅうのはおかしいよね。釣れてるのかな。どうかな。あ、釣れてるわ。あ、釣れてる。よいしょ。よいしょ。いいかな。よいしょ。不思議だよな。期待してないでさ、適当にやってると釣れて、期待してどうかなとか言ってさ、見に行くと釣れてんだよな。あ、釣れてないんだよな。タモ、網。これを持っていかないとね、さすがにね、取れないんでね。さて、なんか、魚がちょっとね、チヌっぽくないんだよな。ちょっとこう、色がちょっと黒くてね、ちょっと細い感じがするんだけど、チヌじゃないのかな。よくわからんな。餌はですね、チヌの切り身をつけておいたんですけど、この間釣ったチヌをね、ちょっと切り身を作っておいてね、とりあえず釣れてたのが今確認したんで、釣れてる。よいしょ。ほい、釣れました。はい、40センチです。40センチ。重い。久しぶりだね、川で釣れたのは。今朝ね、行ってきて、今朝全然釣れなかったんでね、よかった。また切り身ね、つけてやっとこう。とりあえずね、ちゃっちゃっとさばいて、ランニングこれから行く予定だったけど、とりあえずまだ時間早いから、ちゃっちゃっとさばいて、ランニング行きましょうか。
はい、ちゃちゃ、はいはいはい。はい。はい。はい、こっちおいで。はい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 、おいで。はい、どうぞ。ちゃちゃ。はい。昔はお前、ね、すごいかぶりつきそうになってたのに、贅沢になったね。いらないんだ。